我が家の洗面脱衣室です。床には、洗剤や脱衣カゴが雑然と置いてあります。洗濯物をかけるための突っ張り棒がありますが、汚くなってきて、見苦しくなってしまいました。そこで、洗剤や脱衣カゴが置けて、洗濯物をかけれる棚を設置したいと思います。右側の窓の上に幅35センチの棚を、正面の壁の幅一体に幅25センチの棚を取り付けます。棚の材料は厚さ18ミリの耐臭性材を使用します。棚を受けるブラケットは、市販品で気に入るものが見つからなかったので、厚さ30ミリの耐臭性材の端材を使用して自作することにしました。We'll be right back.
これで洗面脱衣室の棚が完成しました。いかがだったでしょうか？作ってみた感想ですけど、ブラケットから自作するのが大変でした。余った材料を利用したため、木目の方向が変ですけど、市販の金属のものよりは良かったと思っています。電動工具が揃っていれば、もっと簡単に作れたかもしれません。ご質問がありましたら、コメント欄にお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。